きれいな水の中、ここは一体どこなのだろう。歴史的価値がある場所。誰も見たことのない世界。秘密の場所。歴史の重み。誰にもまだ言えない場所を少しだけ紹介。今回のウォーターワールドはこのチャンネルを見ている人だけにプレゼント。水中探検で見つけた神秘の場所、ゆっくり楽しんでください。地球の約7割を占める水の世界。地上と違うもう一つの世界。不思議な地形、ロマンあふれる美しい光景、魅惑の水中洞窟、数々の水中生物、そんな世界を案内するのは水中探検家広部俊明。毎回世界の水の中を共に旅をします。今回のウォーターワールドは場所は明かせない秘密の場所だけど素晴らしい場所なので、ここでこっそり紹介してしまいましょう。次々と現れる光景にワクワクしてきます。さあ、魅惑の世界の扉を開きましょう。さあ、それでは今回のウォーターワールドは秘密の場所シリーズです。広部さんに説明してもらいましょう。はい、それでは今回は秘密の場所シリーズ。潜るのはスカンジナビア号、ステラ・ポラリスっていう名前でですね、1920年代かな、ノルウェーで作られた豪華客船なんですね。世界一周を、したりノルウェーを代表する、豪華客船だったんですが、1970年ぐらいかな、日本に、売られまして、伊豆の沼津に、フローティング、ホテル、スカンジナビアとしてですね営業を開始したんですよ。レストランもやってて、僕もねそこを食事行ったことがあって、すごい思い出がある船なんですけど、フローティングホテルなんで客船として使ったわけではないんですけど、沼津の象徴みたいな施設でした。ただバブルが崩壊してですね、経営が思わしくなくなって、確か1999年ぐらいに、ホテルの営業を停止して、レストランも2005年ぐらいかなに終わったんで、売却先を探したんですけど、なかなか難航して、やっと見つかって、回収のために、上海に曳航される途中でですね、紀伊半島の沖、2006年かな、2006年に紀伊半島の沖で船体が傾き、そこで沈没しちゃったっていうことですね。詳しい場所は言えないんですが、スティングレイジャパンという、ダイビングショップ、よく運吹きとか探検を一緒にやっているチームなんですが、そこの調査に加わって潜ってきました。
その様子をですね見ていただきたいと思います。国道42号線を紀伊半島の南串本に向かって走る。本州最南端の町串本、潮岬と紀伊半島の間、トンボロ地形に広がる串本町。その東北にある珍しい地形、それが串本町の名物橋食い岩。数々の奇岩が一直線に並んでいる。串本町の代表的な地形。その串本町に眠る秘密の場所へ。機材を準備。スティングレイジャパンの面々と共に出発。深いところのダイビングなので、もちろんダブルタンク。船で沖へ向かう。本州最南端、潮岬の西を南下していく。目指すは秘密の場所。果たしてスカンジナビア号ステラ・ポラリスはあるのだろうか。エントリー。魚探で調べて、そこにアンカーロープを落とす。そこは見えない。どんどん下がっていく。周りは暗くなっていく。ダブルタンクの他に3本のタンクを持っていく。船体が見えてきた。本当に見つかってよかった。水深は50メートルを過ぎている。マストが上に向かって伸びているね。水深を下げていく。船の甲板は約60メートル。約18年ぶりにスカンジナビア号の姿が。甲板の下にはまた空間がある。その空間からイサキの群れが。すごい数だ。18年経っていろんなものが崩れ落ちている。
これは何かのハッチだろうか。丸い窓がある。客室の窓だろうね。ゆっくりと進んでいく。とにかく魚影が濃い。この辺りには岩の根があんまりないのだろう。この船自体が大きな魚礁になっている。船の中に入ってみる。ここはレストランがあったとこだろうか。船の上は大きなトサカが。ところどころ開いている穴は朽ちて落ちた天井だろうね。ここは何だろう、トイレかな。いろいろな配線がまだ残っている。大きな船なので全部を調査するのはどのくらいの時間がかかるんだろう。とりあえず最初はいろんなところを巡ってみよう。この船が作られたのは1920年代。北極星の意味を持つステラポラリスと名前が付けられた。優雅な姿から7つの海の白い女王と呼ばれていたそうだ。一時期は世界で一番有名なクルーズ船と呼ばれた時もある。第二次世界大戦の頃、ドイツのナチスに接収され、そして終戦とともにまたノルウェーに戻る。そして1959年、スウェーデンの船会社に売却され、クルーズ船としてまた活動開始。就航40年を過ぎる。すると維持管理に多額な費用がかかるようになってきた。そんな中、日本への売却の話が持ち上がる。1969年、営業を終了したステラポラリス。日本へ来た。しかし、継続使用を認められない契約になっていたので、ステラポラリスという名前は使わず、フローティングホテルスカンジナビア号として歴史を歩み始める。一時期は数十億円の売り上げがあったこのフローティングホテルスカンジナビア。バブルが崩壊するとホテル事業は終了。そして2005年レストラン事業も終了。その後、売却先が見つかり、上海へ改修のため栄光されることに。途中、潮岬、
この場所のあたりで船体が傾き、そして2006年この場所に沈むことになった。それから18年間姿を見ることはできなかったんだけど、今回の調査で姿を見ることができた。実は上海で改修した後、スウェーデンに戻り、またレストランとクルーズ船として活躍する予定だった。しかし本国に戻ることもなく、日本のこの潮岬の沖に眠ることになった。いろいろな運命を感じるよね。この場所は通路として使ってたデッキのあたりなんだろうね。ここは魚たちの住処になっている。水深を少しずつ上げていく。本当にたくさんの魚たちの憩いの場になっているようだ。こちらは折れたマストかな。世界一の客船と呼ばれたステラ・ポラリスが日本の海に沈んでいる。これもまた貴重なことなのかもしれないね。水深を上げていく。水深60メートル以上で潜ったため、これから安全停止。スティングレイジャパンの面々とともに1時間以上の減圧停止。さて続いては、今回は透明度が悪かったので別の時に撮影した透明度のいい時の映像をゆっくり見てもらおう。エントリー。魚に囲まれる。透明度がいい。おそらく黒潮の流れが入り込んだんだろう。ヒレナガカンパチだね。すごい数だ。魚たちに囲まれながらゆっくりと水深を下げていく。
かすかに船体が見えてきた。水深は43メートル。透明度はまあまあだね。船体がよく見える。水深は約60メートル。ヒレナガカンパチがまだついてきているね。甲板には大量のイサキ。やっぱりここは魚たちの楽園なんだね。ここはおそらくレストランがあったところだろうね。広い空間だ。泳いでる魚、日本固有の桜鯛。下に降りると風呂桶がある。ここはホテルで使用してたエリアかな。これは何だろう。トイレもあるね。おそらく部屋の壁はみんな腐ってしまったんだろうね。電気の配線もある。非常口のマークかな。電球がそのまま残っている。こちらもトイレだね。またお風呂がある。壁はないけど壁が崩れたような跡はあるね。あ、こっちにもお風呂がある。これは何だろう。下で撮影しているダイバーを上から撮影。上を見上げるとマストが。マストの上は40メートルぐらいだろうか。船の上を飛んでるようだ。しかし本当に大きい船だね。これは何だろうか。なんかのモーターだろうね。船としての歴史は79年で終わったけど、その後魚たちの楽園としてまたこの先もこの船はずっと活躍していくんだろうね。まだまだ調査が必要なこの船。スティングレイジャパンの皆さん、ありがとうございました。ゆっくりと浮上していく。これから魚たちに囲まれながら1時間以上の減圧停止。楽しい探検だったな。もう一つの世界、ウォーターワールド。水の中って本当にいいですね。
スカンジナビア号ステラ・ポラリス、すごい大きい船でしたね。深いところ70何メートルなので一番詳しいとこまでは調べられなかったんですけど、これは大きい船なので今後も調べたいと思っています。それでですね、次回の、ウォーターワールドでもこの続きで船体をゆっくり、見て回りたいと思います。それでは次回のウォーターワールドお楽しみに。